野田翔吾。このテイクダッシュだと次切るときにこの状態でセッティングしとく。そうすればいつ出動があったときもすぐ履けるでしょ。でこれ取らないようにね。洗うときだけそこだけ洗ったりとかって。まずは中に入れとく。ああよ。大丈夫。おい、ついてけ、ついてけ。中学の頃、友達が自転車事故を起こした時、救急隊に助けていただいた経験からです。小さい頃、祖父母の家の近くで火災が起きて、そこで懸命に救助作業をしている消防官の姿を見て憧れたからです。いとこのお父さんが消防士で、その人の筋肉に憧れて目指しました。まあ、時には使わない時もあるけど。はい、みんな行かい。あそこ、あそち1、2、1、2、1、あ、引け。いや、いや、じゃあだけかかっちゃった。OK。そこのところでかけてあげる。あ、でもその時は撮影してもらう感じで、3本もあるんだ。スマホがこう入る感じになるから。よし、7本じゃん、6本じゃん。はい、初めて聞くことが多くて大変な部分もありますが、たくさん教官が毎日教えてくれるのですごく勉強になります。とても楽しいです。これ1回100円だけどなんか無料みたいな。これとかだけ元気これ取れってなんで。キャリーできましょう。あぶーん、よーし。ミュージックムスミ作成中。ミュージックムスミ作成中。あっ、訓練終了。わかる。同期や先輩、上司から信頼される消防士になりたいです。戸田市で初の女性救助隊員になりたいです。災害現場で隊員の一員として活躍できる消防士に一日でも早くなることです。7人だけど3人ですか。あの7人で撮った写真が使えるようにしてくれ。使えるようになっちゃったんですけど、仲良かったよなみたいな。